機械系エネルギーコースの説明をさせていただきます。私機械系ではありますがエネルギーコースを担当しております花村と申します。でエネルギーコースは、先ほど説明冒頭で説明がありましたように、まあ、いろいろなこう、系から集まってきた、そういうコースです。で担当する先生方は、電気電子であったり、応用科学であったり物質理工であったりいろいろなところから参画しています。まあ、いわゆるエネルギーとそれからそれを進めるにはやっぱり環境も意識しないといけませんのでそうしたキーワードを、元に集まった先生方と、それからそれを学んでいくコースだと思ってください。でコースの主任は、新井先生と別の、経営の方になります。そしてその中にいろいろな経営の方々がいらっしゃいますので各経営から一人ずつ、副主任というのが出ています。で機械系を担当しているエネルギーコースの副主任として私がアサインされているということになります。これは何度も出てきますが、左側の方がそれぞれの学院とそれから系になります。で我々は工学院の機械系にいますがこの黄色の矢印です。でそこにプラス理学院の化学系工学院の電気電子系物質理工学院の材料系応用化学系そして環境社会理工学院の融合理工系というこういうところからの学生が一堂に会してエネルギーコースを構成しているということになります。ですから一つのクラスの中で違う分野で育ってきた学生が一堂に会して授業を受けるということになります。もちろんその中で議論をし合うということにもなります。まあ、そこが非常に大きな特徴になります。で機械系の先生方の中でこのエネルギーコースに、を担当してらっしゃる先生方の名前をここに、掲げております。鈴掛第地区と岡山地区がございますが、このような先生方のところに入ると、エネルギーコースか機械コースいずれかのコースを選ぶことができます。まあ、ですので、皆さん方質問にも少し出てますが、希望する研究室に入りたいと思えばいい成績で入らないと、希望のところにはいけませんので合格することは当たり前ですけど、いい成績で、合格すると望みの研究室に行けます。でこの先生方のところに配属されると、エネルギーコースか機械コースいずれかを選ぶことができるということになります。先ほども申し上げましたように、理学院の科学系ですとかこういったさまざまな系から学生が集まってきて、コースの中で講義を受けることになります。でその一つの特徴としてはこのエネルギー学理講義群これは確かなエネルギーに関する基礎学力として、全ての系の学生が受講します。でそれぞれ専門の機械系のベースを持ちながらこのエネルギーという、学理の、講義群を受けます。あるいは他の化学理学院であっても化学系理学院の化学系であってもその化学の要素を持ちながらこのエネルギー学理の講義群を受けるというこういう、こう構成になっています。細かいところは少しスキップしますが、これが一つの体系なんですけどもエネルギーという枠組みで考えた場合には、我々機械系に、馴染みのある内燃機関だけではなくて実は機械系の先生も半導体を成長させてますし高分子の合成も行ってます。それから、最近では燃料電池の研究も機械系の中で非常に盛んに行われていることはもう皆さんもご存知の通りだと思います。まあ、一例を申し上げますと先ほど機械系主任の、井上先生からお話ありましたリーダーになるそうした、試みあるいは気概を持ってほしいと言っておりましたがトヨタの未来という燃料電池自動車の開発トップは私の同級生です。東工大出身です。まあ、そういうように燃料電池、太陽電池、内燃機関、いろいろなところの知識の分解と体系化、まあ、どこが共通でどこがそれぞれの特徴があるかということを視点を見極めながら進めていく。まあ、そうしたことを電気電子の学生、それから物質理工学院の学生、まあ、いわゆる化けに
を基準としている学生たちといろいろ議論しながら進め合うという広い知識を得ていただくということになります。で、科目群としては先ほど機械系の、講義群を、紹介いただきましたけども、もちろん皆さん方は機械系の中で過ごしてきてますので、物が動くということを頭の中で想像できる力を持ってます。これは化学系の学生には難しくて、機械系独特のその素質資質だと私は思ってます。で、そうしたことの上に、エネルギーの基礎学理、エネルギーのデバイス、こういったものを講義として並べてありますので学んでいただく。それから機械系の中にもところどころ赤い箱で囲ってありますが、これはエネルギーコースから立ち上げている、科目になります。繰り返しになりますが、こういうエネルギーデバイス、あるいはエネルギーシステム、例えばその内燃機関も一つのエネルギーデバイスの一つであり、太陽電池、光電池ですね、それから、燃料電池もそういったデバイスで、それを司るためにはどうしても材料というところまで深掘りしないといけないというのがこのエネルギー、学理の特徴になります。そして、ポスター発表ということで、学生が一堂に会して、でこれがなかなか今対面ではできなくて、ほとんどがリモートで行われていますが、それぞれの、繰り返しになりますけれども、基礎知識が化学、機械、電気、そういった違う分野の方々、学生たちが一堂に議論し合うという面白い取り組みになります。でもちろんエネルギーや環境といった場合には国の政策ポリシーを抜きに語れなくて、そういったところからこういったエネルギー経済学というようなことも立ち上げています。これは卒業生の一例です。そして就職については機械系という枠組みで進めていきますので、コースによる差はありません。これは各コースに共通したことです。で、偶然ですが、私は今年とそれから来年度の、就職担当教員を仰せ使っております。はい、エネルギーコースとしては以上です。ご清聴ありがとうございました。